本当今年も何もなかった、うん、何も成長してない、驚くような、はい、会社にも貢献せず落ち込みますなんてバカなんだろうって、はい、人は僕のことバカって言うじゃないですか。人は言わないです自分が言うんですよえ、人言ってないですか。人は言わないです。自分が言ってるんですよおかしいな、なんか、はい、聞こえる。 何か言えば、はい、なんかその大学で、はい、ああエフランねみたいな扱い方とか自分がするんですよ。高校どこああカスにしねえとか、うん、っていうこの高校とか大学とかの偏差値で、はい、で、うん、なんか決められるじゃないですか、世の中って。で、ま、何かって言えばその赤いスーツを着たお笑い芸人が、はい、どこどこの大学だから、はい、あ優秀だねとか、うんうんうん、あのカンカン同率とか言うじゃないですか、はい、マーチだの、うん、マーチ以上の大学なら認められるとか、うん、就職活動でも、はい、大学名によって、うんうん、ふるい落としがあって、はい、この大学以上なら通るけどこの大学以下だと思う、うんうん、そのネットでどれだけ時間かけたと思ってるんですか、エントリーシート書くのに、うん、じゃあもう初めは大学名だけでいいじゃんって、はいはいはい、どうせそこでふるいかけるならさって思いません、うんうん、世の中は数字で決められるんですよっていう怒りってないですか。ないですね。なんで僕だけ怒ってるんですか。その経験をしてきたことがない。ああなるほど、うんうん、それはそういういい大学出たから別にそんなに僕はふるいにかけられてないんですよっていう。別にそんなにマウンティングですか。いい大学は出てないです。なるほど、うん、そんなマーチ以上みたいな大学じゃないですよ。なるほど、はい、まあ、有名大学ではあるが、まあ名前は有名ですけど、はいはい、というところで、うん、はい、今日はこちらですね、うん、医師の作った頭の良さテスト、はい、本田真美さん、小児発達医、お医者さんですね、うん、でここの帯にですね、はい、頭の良さに学歴や偏差値は関係ありませんと、うん、学校で良い評価を得られる子どもと、うん、社会で成功する人の共通点は、うん、自分の特性を理解し、うん、最大限に活用できる人ですと、うん、自分を知り認め、うん、選択しうまく社会に適応できる人になるために、うん、ネットだと40問 の、うん、のテストができるものが上がってます、はい、ただここでは、まあ、本田式、うん、はい、本田式認知テストで出ると思います、はい、でちなみに体調にやっていただいたものがあるんですけど、はい、見えますこれ。見えますでしょうか。こういうものが測れるようになります。はい、はい、で頭がいいっていうのはどういうことかと、はい、頭の良さには6通りあると、はい、この頭の良さこの6通りというのはどういったことかと、人にはそれぞれ認知特性がありますと、はい、認知特性とは神経心理学の分野でよく使われる言葉ですと、うん、一言で言うと外界からの情報を頭の中で理解したり記憶したり表現したりする方法ですと、はい、同じことを聞いても誰もが同じように理解するわけではない、うん、本当にそうなんですよ、うんうん、僕はこの一番初めに言ったね、はい、頭の良さには学歴や偏差値は関係ないっていう話を隊長に言うじゃないですか、はい、関係ないんですよ。そうですよって言うと、うん、僕はそれ嬉しくなるんですね、はい、要は自分は頭が悪いっていうコンプレックスがあるので、うん、はい、頭の良さには6通りあるって言われると、うん、じゃあどこかは頭がいいんだっていう風に僕は受け取るんですよ。でも頭がいいんだと福音ですよ。それは神様ありがとう頭がいいとは言ってませんからね。でもっていう体調はねこれバッて水をかけるんですよ。ジューじゅーって、はいはい、でカチンとくるんですね、うん、書いてあるじゃないですか、うん、頭の良さは決まらないって言ってるだけですもん。頭がいいところは人にはあるって言ってるんですよ。違う、偏差値で決まらないって言ってるわけじゃないですかっていうのでもうイラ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 ってしてくるんですねはい、これどっちが普通なんですかね。あ、イライラするかどうか違う、分かった、うん、っていう受け取り方、うん、これちょっと感情が出てくるのでちょっと感情が悪さするので多分感情の話ですもん。これをちょっとどかすんですけど、はい、得意なものがあるだったら分かるんですよね。はいはいはい、人それぞれ得意な方法がある、うんうんうん、でそれをイコール頭がいいとはつながらないんじゃないかな。
頭がいいってこう何をもって頭がいいかじゃないですか。なるほど。じゃあ僕はこのタイトルにつられて気分が良くなっただけ。はい、はい、あだから偏差値が悪いと思ってるから可能性が見えてきたんです。 OK、 それでいこう。ですよ多分。そうなんです、はい、でまあ本当に同じことを聞いても、はい、誰もが同じように理解するわけではない。そうなんですよ、うん、同じ結論を持っていっても、うん、同じように表現するわけでもないと、うんうん、まあ、多分この今の先生、はい、隊長先生、はい、おそらくこのエニアグラムを誰かに教えよう、うん、エニアグラムとかを教えようとした時でも、うん、多分説明の仕方は多分全然違うと思うんですよ、うんうんうん、なぜなら多分頭の中でそれをどう描き、うん、どう表現するかが多分違うから、うんうんうん、はい、また好みもあるんでしょうね、うん、僕はこう言って言われた方が嬉しいから、うん、人もそうだよねっていう、うんうんうん、が多分この人は、うん、いかに理路整然と納得できるように説明するのが人にとっても嬉しいはずだ、うんうんうん、なぜなら僕がそうだから、あ、文章がいいんですよ。はい、で多分僕は、うん、何て言うんだろう、どういう時になんて役立つからこうだよとか、うん、なんか自分が嬉しかったことを多分言いそうな気がするんですね。僕だから嬉しかったこととかあんまり関係ないですもんね。そうなんですよね。役にどう役に立つか、あなたはこういうふうにするとうまくいくよって言われた方がいいじゃないですかっていう、まあ多分そういう何て言うんだろう、頭の理解の仕方が違うと、うんうん、人には生まれ持った思考や認知の好みがある、うんうんうん、でそのことを、まあ、この本田真美先生は、はい、またそのご自身の先生である、うん、どんぐり発達クリニック院長の宮尾先生から学んだと、うん、で認知特性には3つのタイプに分かれます、はい、であなたは、次のうちどれに当てはまるでしょうか、うん、でまず ABC があるんですね、はい、ABC がありますと。なんで今ちょっと、まあ、ここに出ているこの表はちょっと関係ないんですけど、はい、まず認知特性は大きく3つに分かれます、うん、A が子どもの頃に悩まずに絵を描き上げられた、うん、要はこれは見た情報を処理するのが得意っていう、うん、視覚優位者、うん、で B は子どもの頃に読書感想文を苦もなく書き上げられたっていう、これは読んだ言葉を処理するのが得意な言語優位者、うん、で C は子どもの頃、うん、合唱やカラオケで上手にハモれた、うん、っていう、これはメイン旋律に別の音階を重ねるっていうのは、うん、聞いた情報を処理するのが得意な聴覚優位者があると、うん、これ2つずつってことですね。そうですね、うん、はい、で人間はまあ情報の 80% 以上を視覚から得るが、うん、同じものを見ていても見たものを写真のように認知する人と言語に置き換える人といると、うん、で言語に置き換える人の中に B と C が入ってます、うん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 、でこの先生は小児発達が専門なんですけど、外来には自閉症や注意欠陥多動障害、うん、とか、まあ、学習障害とかチック症とかいろんな子供が来るが、はい、この認知特性を意識し始めると、うん、その中でまたじゃあ2つに分かれていく、うんうん、っていうところで A の視覚優位が、うん、写真のように2次元で思考するタイプと、うん、A の2が空間や時間軸を使って3次元で考えるタイプ、うんうん、なんでこれが今ここの表に出ているカメラというのが写真のように2次元で思考するタイプ、うんうん、で2の 3D と書いてあるのが空間や時間軸を使って3次元で考えるタイプ、うんうん、で B 言語優位者というのは3、うん、文字や文章を映像化してから思考するタイプ、うんうん、っていうのがファンタジーですかね、うんうん、で4文字や文章を図式化してから思考するタイプ、うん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 、というのが辞書ですね、うん、で C 聴覚優位者のところがまた2つあって、うん、C の1番目の方が文字や文章を耳から入れる音として情報を処理するタイプ、うん、で C の2つ目が音色や音階といった音楽的イメージを脳に入力するタイプとあります、うんうん、で隊長は今ここでご覧のように、はい、言語優位者なんですね。うん、なるほど。で、はい、僕がやった時は、うん、僕は
3D とラジオが高かった印象があります、うん、で辞書がね15っていうのが低いところのメモリであるんですけど、はいはいはい、それなかったんですね。切ってた切ってた、はいはい、なので、うん、なんて言うんでしょう、例えば、うん、先生、例えば小学校の時に先生が辞書タイプだったりすると、うんうんうん、要はこの教え子たちにも同じように教えるんですよね、うん、まあでしょうね多分この自分が辞書優位なので、うんうん、このこういうふうにやるといいよ、うんうんうん、やりなさい、うん、こうやって覚えなさい、うん、ってやった時に、うん、できない子供ができないというか、うんうん、苦手な子供が、うん、それだと覚えられないっていうケースが出てくると思うんです、うんうんうん、だと思います。許せない許せないいや、何が許せないですか？今の僕がこうなったのはそいつらのせいだっていうのが急に、はい、ちょっとこの感情先生たちに感情邪魔だな、これこれちょっとどかしときましょうか、はいはい、っていうのがあるよと、うんうん、頭に入りやすく残りやすい情報の形式のことか、うん、そんな感じですよね。そうですね、はい、なのでこの誰しも同じ脳みそがあるので、うん、ただその好みがあるってことですね、うん、はい、まあ、インプットしやすいって話ですよね多分。そうですね、うん、外界の情報を、はい、はい、で、まあ、冒頭に申し上げた、うん、要は人を測る、うん、IQ ってのもあるじゃないですか、はいはい、要はその知能検査で人の能力の何が測れるのかっていうのがあるんですけど、うん、知能はしばしば知識あるいは学習能力と混同される場合があると、うん、それは知能検査で測ることのできる IQ と同一視されるからかもしれません、うんうん、確かにこの IQ が高い人は、うん、概ねその教科学習での成績も優良であり、うん、IQ と社会的な成功には相関関係があるとも言われています、うん、ただそれは知能検査そのものが、うん、学校での教科学習に変更したそっちに偏った検査だからですと、うん、だからその IQ が高い子どもの学習能力が高い、うん、IQ が高いと学習能力が高い、うん、とは言えるが、うん、知能が高いとは言えないと、うんうん、福音神様ありがとう、はい、もうありがとう、うん、IQ は高くなくてもいいあ、高くなくてもいいわけじゃなくて、はい、うん、IQ が高いからと低いからといって知能が低いわけではない、やり方次第って話ですよねもう本当それを言って本当に言って、はいはい、ここでは言う、うん、はい、で日本の医療や教育の現場で使用されている知能検査で測られるのは IQ です、うん、知能の一部に過ぎない、うん、知能検査で知能の一部を測定する意義は、うん、知的発達の指標を知る、うん、個人の認知構造を知るっていう面ではいいと、うんうん、だから、知能検査は不正確というよりは、うん、不完全な評価判定基準であると思っておこうと、うんうんうん、なので別にその IQ がどうだ、うんうん、その人よりも低い、うん、高いからといってそれはその頭の良さには関係がない、うんうん、これは言えますよね、うんうん、ちょっと福音を入れとかないとちょっとね、はい、あの感情が悪さするので、なのでその知能にはさまざまな側面があり、うん、知能検査で評価されている能力では人は評価しきれませんと、うん、なのでその自分がこの体調の出ているね、はい、どの分野の、うん、認知特性があるのか、うんうんうん、っていうのを知っておくと社会でも活かせるようになるよっていうのが測れますので、はい、うん、スマホとかで、うん、検索、本田式認知テストというのをやると、うんうん、おそらく、まあ、ここにも出ている、はい、40式認知特性チェックっていうのができますので、うんうん、ぜひやってみてください、はい、